韓国のソウル市が日本人名義の土地や建築物を洗い出して清算することにしたようだ。実際に土地や建物が存在しない場合は記録を抹消し、存在する場合には国有化できるよう調査を進めるらしい。何の意味があるのかよくわからないが、親日赤兵生産の一環ということであれば止めはしない。好きに進めればいい。日本は1ミリも関係ない。韓国ソウル市、日本人名義土地と建築物3000件を整理、植民地時代の残滓を清算。韓国のソウル市は、日本による植民地時代の残滓を清算するために、土地、建築物台帳に、日本人、日本企業の名義になっている土地と建築物、約3000件を整理した。ソウル市は、国土交通部、国土交通省に相当、調達庁、裁判所行政どころなどの関連機関と、不動産情報を共有して、日本人名義の土地262件と、建物2760件の、計3022件を調査、整理すると、今日、6日発表した。現在、建物や土地がなくても、台帳上に存在する場合は、抹消させる。ソウル市は不動産の公的情報はもちろん、最高裁の登記書に存在する、登記簿も整理する。台帳上に存在する建物や土地も実際存在する場合、国有化できるよう調達庁に移管する計画である。今回の事業は降伏、植民地から解放75周年を迎え、中央政府と地方政府の協力により推進される不動産の公的帳簿に存在する日本植民地の痕跡の消去事業である。韓国に投資するような日本人の資産は没収しても構わない。これってどういうことなんですか？日本人の土地があったというのが信じられないんですけど。日本統治時代から残っていた何らかの情報だろうね。そもそも登記簿という概念自体日本から持ち込まれたものだが、そこは気にしないようだ。確かに、しかも3000件ってちょっと少ない気がします。ソウル市だけでこれなら、韓国全体では数万件はあるかもしれないね。そして実際に建物や土地があるかも調べるようだ。もし何もない場合は抹消、ある場合には国有化するらしい。日本人が、韓国で不動産を買った場合、どういう風になるんですか？そこがよくわからなくて。普通に没収じゃないの？日本人の資産だからな。もしくは所有者の日本人に連絡を取って安い値段で買い叩くか。記事を読む限りはそうなる。そこまでやったら脱皮構想も本気だと思います。韓国に投資する人がいなくなります。降伏75周年とかそういうレベルの話じゃないんだがな。本気でやるならば日本としても応援するしかない。韓国に投資するような不遜な輩の資産は俺も没収でいいと思っている。漢字4文字の場合は日本人とみなすのが韓国。愛国日報の記事がもう少し詳しい。ソウル市、日本人名義の土地と建物3000件整理、日程の痕跡消す。ソウル市が6日、日本人や日本企業名義となっている3000件に達する土地と建物を一斉に整理することにした。登記簿謄本や土地台帳、建築物台帳に現存しない住所が記録されていたり、所有主が4文字以上の日本人の名前と疑われる場合を選んで個別に対象に出る。日程残滓清算に向け調達庁は1948年、
以降の全国を対象に4文字以上の日本人の名前を基準として過去の土地地番を研修した。その結果出てきたのは約104,000件。このうちソウル市に残っている痕跡が3,022件で、日本人名義の土地262件と、建物2760件だ。ソウル市は、建物や土地がないのに台帳にだけ存在する場合は、登記を抹消することにした。反対に実際に台帳にも存在し、建物や土地も残っている場合には国有化できる、要調達庁に調査結果を渡すことにした。9月までに現場を確認し、航空写真判読と課税の有無などの調査も行う計画だ。ソウル市関係者は、日程共戦期時代に日本式の名前に変えた韓国国民所有の土地や建物が含まれている恐れがある現場調査まで一つ一つする計画と説明した。この記事を読んでわかる限りは、韓国全体に10万件程度の日本人名義の不動産があり、そのうちソウルは3000件程度だったと。建物や土地がある場合には国有化できるか、韓国系が日本人名義してただけか、税金はしっかりと払われているかなどを調べるということらしい。漢字4文字だと日本人とみなすというのが、すごい方法ですね。確かに、黒井さんは4文字です。俺の名前は、黒井仁太だからな。まあ、ペンネームだけど、軍事ジャーナリストの黒井文太郎氏は5文字だし、俺とは、無関係だ。3文字の日本人って左寄りの人たちに多いような気がする。安倍首相も、麻生財務省も、河野防衛省も、茂木外相もみんな4文字です。3文字の人って全然いないんですね。ネットユーザーの反応です。統治時代に作ったインフラなどもすべて清算しなければいけません。X03。よかったですね。早く日本製鉄さんの資産も現金化してください。L93。韓国と商取引を行っていても、ある日突然納品されなかったり、代金が振り込まれなかったりします。653。日本への借金も、早めに清算してください。273。日本が当時残した資産を請求されてもいいように、韓国側が書き換えているのでは？遺産？韓国に残した資産って、要するにまた韓国の面倒を見ないといけないということだからね。それはもはや資産ではなく、負債なんだよ。だから、過ちを反省して、韓国から手を引くことこそが重要だ。土地や建物は持ち帰れないですよね。もっと日本に投資しておいた方が良かったです。土地は単なる場所だからな。ある日突然無価値になる恐れがある。レバノンなんてまさにそう。あの爆発でほとんどの食料が吹き飛び港湾機能も破壊されたから即日で食料危機に陥るそうだよ。まとめ、韓国内の資産をどうしようが別にどうでもいい。というわけで韓国が自国にある日本人の資産をどうしようが別にどうでもいいし没収するなら没収すればいいというのがまとめになるね。韓国に投資した日本人の方が悪い。確かにそういう時代が来ている。本当ですね。韓国に投資した人はそのまま韓国で生活しましょう。それでいいと思います。日本に帰ってこなくていいです。韓国の皆さん、日本は令和時代で復活します。韓国とはもう関係がなくなるし、助けることもありません。さようなら。日本は関係ない。統一おめでとう。韓国さようなら。